どうも、大キングです。本日も動画を見ていただきありがとうございます。今回はですね、急にこの学割ですね、新学期キャンペーンっていうのが Apple ね、やってるんですけど、対象のこの Mac と iPad を買うと、ポイント 6% 還元っていうのがね、来ましたね。びっくりしたんですけども、詳しく見る前にですね、楽天リーベイツっていうところを経由すると、6% 還元受けれるんですけども、新学期キャンペーンですね。今、撮ってるのが4月4日なんですけど、あと1週間ぐらいで、4月10日までですね、学割で、最高2万4000円分のそのギフトカードっていうのがもらえるんですけども、ちなみにこの Apple Care に関しても 20% オフになります。保険みたいなやつですね。これ本当にね、学生の方すごいお得なんで、詳しくはね、ここは後ほど、見ます。おすすめモデルとかあるので、iPad に関しては、っていうところはあるんですけども、どうやら5月ぐらいにはなりそうなので、買ってもいいのかなと僕は思ってます。必要なのでね。というところで、この楽天リーベイツなんですけども、これ何かというと、このリーベイツ経由で、お買い物すると、ポイントが、楽天ポイントになるんですけど、貯まります。で、この楽天ポイント自体は、楽天ペイでそのまま、例えばコンビニで使ったりとか、最近スーパーとか、マックとかですね、スタバとかでも使えるようになったので、一応初回3000円以上の購入がいただければ、初回で500ポイントかな、もらえます。楽天会員であれば、そのままログインするだけでいけますので、今回はこの Apple のやつかな。他のストアもいろいろあるので、見てほしいんですけども、で、今回対象商品としては、この M3 の MacBook Air と MacBook Pro ですね、14、16インチ。あと、M2 チップも出ました。で、iMac も対象になってます。M2 かな？Mac mini かなと思いますね。iPad 全種類入ってるので、これ使い方としてはですね、このストアに進むっていうところ入ってもらうと、還元が来ます。はい。で、一応学割以外でも、1.5% 還元っていう、いつもより、ね、1% なんですけど、上がってるんですよね。はい。で、このままストアに進んでもらうと、さっきの、新学期キャンペーンのこのページに飛びますので、学生の方とかは、このユニデイズっていうので入ってもらう形になります。これで登録が今必要になってるんですけど、これだけやってもらう必要はありますが、ただね、めちゃくちゃ安いので、正直。で、13万3800円。個人的にはこの M2 の MacBook Air で、いいかなと思います。このギフトカードっていうのは普段もらえないので、2万4000円分ですね。このギフトカードっていうのが、Apple のギフトカードなんですけども、次回の購入以降に使えるものになります。なので、Mac の例えばアクセサリーとかキーボード買ったりとか、おすすめは AirPods Pro とかが、だいたい4万円ぐらいするので、それの資金に当てるとかがいいんじゃないかなと思います。で、あと、アプリとかね、例えばなんですけど、こういった Apple Storeで、アプリを買うみたいなこともできるので、ゲーム好きだよとか、あとミュージックとか、ゲームとか、このミュージック、アクセサリー類ね、プロ製品にも使えるし、ゲームとか、そういったものに使えるので、割とね、汎用性高いんじゃないかなと。こういったサブスクのお金にすることもできたりするんで、はい。で、あと、M3 のモデルも新しく出てますけど、僕は M2 でいいかなと思います、正直。そこに関しては動画あるので、見てほしいんですけども、あと、15インチですね。じゃあ、画面が少し大きめのものになってます。性能的には全く同じになりますが、大きい画面が欲しくて、軽い。できるだけ軽さを求めたいっていう人はおすすめかなと思います。で、あと、14インチの MacBook Pro ですね。ここら辺は割とおすすめかもしれないですね。もう少し動画編集とかしっかりしたいとか、画像とか、そういった関係の、専門学校とか、これから仕事にしていきたいっていう方はいいかもしれないですね。プロモデルもいいんですけど、結構ね、いい値段するので、48回払いもできるんですけど、あんまり学生だったらいいのかな、ここまでっていう、本当に真剣にね、やる人はいいと思うんですけども、僕はちなみに今 M3 かな使っております。これで割と何でもいける。M2 でも十分。先月まで使ってたんで、iMac はやっぱ据え置きで、家でやるんだったらすごいおすすめかなと思います。で、Mac mini も、おすすめはおすすめなんですけど、どうだろうな。M3 のモデルが、おそらく6月ぐらいに出るんじゃないかなと思うので、かなっていう。で、iPad に関しては、特にiPad Pro は5月に出そうなので、割と変わりそうなんですよね。やっぱりおすすめしないんで、ただその学生の用途、基本多分ノートを取ったりとかになると思うので、iPad の10世代か iPad Air とかで全然いいかなと思います。10世代はおそらく出ないっていうのと、iPad Air に関してはそんなに変わんないと思いますので、
でももうすでに M1 チップ入ってて性能も十分なんで、まあいいのかなと思いますね。iPad Pro は少しオーバースペックかなと。はい。まあこのキャンペーンめちゃめちゃね、おすすめなんで、チェックしてみてください。対象者に関してはですね、コメントもらったんですけども、国内の、海外はダメだったのかな確かね。大学ですね。これから大学、高等専門学校、専門学校の学生。で、これからこの上の教育機関への入学許可を得て、進学が決定した制度っていうので、例えば今高校3年生で、来月から大学行きます。決まってますっていう方であれば、全然大丈夫です。あとは教職員になります。小中高。これはどこでも大体大丈夫ですかね。あと PTA の役員とか活動が決定した方も大丈夫らしい。で、たまにこのユニデーズに入ってない、対象になってないことがあるので、その場合はですね、確認というか、まあ、Apple に直接電話するか、まあ、もしストアがあれば、もう入学証明書みたいなのあればですね、大丈夫なので、まあ、諦めないようにしてほしいんですけども、はい。まあ、なんで、よくいただく中学生とかはダメなので、高校生か。ここだけ注意。まあ、基本大学生か、まあ、高専ですね。だったら大丈夫かなと思います。で、まあ、ここら辺に関してね、結構僕最近TikTok 上げてるんですけども、まあ、新学期キャンペーンのやつがですね、まあ、かなり想像以上に再生されたんですけども、このコメント欄がね、結構面白くて、例えばじゃあ公立高校の工業科は入るんですかみたいな。はい。まあ、これ答えてくれてますけども、まあ、こんな感じで割とね、じゃあユニデイズ出てこないんだけど、じゃあどうするみたいなとか、上げてくれてるんで、この動画にコメントしてもらってもいいんですけど、まあ、チェックしてもらえばなと思います。結構これね、面白いです。で、あとはですね、あとまあこのユニデイズというか、学割以外で、まあお得に使うっていう感じだと、まあさっきのこの Apple ギフトカードっていうのが、まあ私学生じゃないんですよって方もね、まあいるかもしれないんで、楽天で Apple ギフトカードを買ってもらうっていうのがあって、これ何がいいかと言いますと、まあこれ自分用にね、買えるんですけど、このポイントが例えばつくんですよ。まあサービスによってこれは変わります。一応ね。はい。僕の前やってた場合100ポイントぐらいつくのかななんか減ったな。はい。まあありますので、これで買って、その買った資金で Apple Store で使って買うみたいな。で、もちろん、これさっきのキャンペーンも楽天のやつかな。楽天リーベイツも、まあこれはこれでまた関係ないんで使えると。楽天リーベイツ一般の方でも 1.5% つくので使えます。まあギフトで、注意点としては初回購入が45日までは、1万円までっていうものがあるので、まあ一旦、まあ今回買っといてまたこう徐々に積み足していくみたいなのがいいんじゃないかなと思います。あと、Amazon とかだとですね、切られたモデルであれば、まあ割と定価より安く買えたりもするので、まあこれも結構ね、安いんですよね。普通に16万6千円ぐらい安いんで、同じものが。ただなんかモデルによってはなんかね、M3 のなぜかミッドナイトだけないんですけど、まあ M2 とかもちょっとまあ安くはなってるかなと思います。まあカスタムしたかったら Apple がいいと思うんですけども、まあ、このビッグカメラとか、さっきのリーベイズの中にビッグカメラあるんですけど、これでね、ストアに進んでもらって、この中で、例えばなんですけど、この M3 検索したやつだ。MacBook Air って探してもらって、これでね、あとビッグカメラのポイントもつくんですよね。で、リーベイズのポイントとビッグカメラつくんで、まあ、今6.5% ぐらいつきますね。まあ、在庫次第にはなるかもしれないですけど、まあ、そこまで時間、急いでないならありかなとも思いますね。はい。で、あとこの iPad か Mac かっていうところなんですけども、まあ、迷ったら基本的にはこのね、Mac がいいかなと思います。で、学生向けにこのね、例えばページとかあって、最大22時間使えるバッテリーになってるんですけども、みんなまあ M2 になってまあかなりいいです。まあ M2 で十分だけどね。まあゲームとかもね、できるようになったのと、まあまず充電持ちはなかなかいいですね。じゃあ iPad とまあ Mac あればいいんですけども、まあ大体どっちかじゃないかな。どっちもあればいいけど、まあ iPhone とかの AirDrop でこうファイルを送ったりとか、友達同士でまあ iPhone で送り合うとか、まあそういうこともできるので、iPhone から送るみたいなこともね、使いやすいです。やっぱまあ特にやっぱ iPhone 使ってるならいいんじゃないかなと思います。セキュリティとか、まあいろいろね、分割払いもね、もちろん48回払いまでいけますし、しかも金利かかんないんで、普通は手数料が乗っかってくるんですけど、分割払いにしたらね。まあ就職とかそうだね、まあ先のことを考えると、まあパソコンには触っといた方がいいんじゃないかなと思いますね。結局まあ仕事で絶対ね、何かしら使うことになると思うので、今の時代。こんな感じで。まあ M2 でいいと思います、僕は。まあ、ただ iPad もね、やっぱり良くて、まあ、特にもう用途が決まってる場合は iPad がいいんじゃないかなと思います。はい。iPad Pro はまあ出そうなんであれだけど、まあ、やっぱりノートが取れたりね、できるっていうのが一番の利点だと思うので、書いたりとかそういった、まあ、専門学校行くとかは非常にいいんじゃないかなと思いますね。まあ、軽くて使いやすいっていうのはあるので、パソコンみたいに使えたりもするんで、まあ、なんで Air でいいかなと思いますけどね。うん。
特にノート取るっていう前提で使うなら Air かな。まあ10世代でもまあいいとは思うんですけどね。はい。まあ iPad9 世代でも全然使えます。まあミニは少し小さいので、ノート取るにはそんなに向いてないかなっていうメモ帳サイズなんですよね。なので、まあおすすめは Air か、まあ Air 4でもいいかな。もう少し型落ちのやつとか、まあわかんない、メルカリとか中古でも何でもいいんですけど、買ってもらうっていうのも全然いいと思います。という感じで、ざいました。そうだ、この撮影の裏側、ちょっと滑ったんですけど、あるメディアとね、撮影してる様子が、これ結構面白かったんで見てほしいんですけども、セールの時とか出したりとか、iPad じゃどんな感じになるのかっていうのも解説してるので、iPad Pro は特によく変わりそうなので、あとは、MacBook Air に関しては、この M2 とどっちにするかみたいなところをですね、解説したりとか、了解ですね。まあ、どんな感じになるのかっていうのさっきの、もう少し全体的に見る感じかな、これは。紙アプリとか、アプリとかもね、解説していきます。はい。で、前回の内容もあるので、まあ、見てほしいかな。で、あと Mac に関してはこの選び方っていうのがすごい、これめちゃくちゃわかりやすいので、これ見てもらえば、一旦全部わかるかなと思います。全モデルを、ぐらいかな、全部解説してるんで、この動画で。レビューもしてるんですけど、全モデルをこう解説するっていうの、しかも初心者向けにっていうの、なかなかないと思うんで、いろいろiPhone とかもありますので、アクセサリーとか、レビューもね、まあ、M3 のレビューもまあ、上げるので、ぐらいに明日かな、ぐらい上げるので、ぜひチェックしてみてください。あと、コミュニティ欄でいろいろ発信してますので、新生活セールね、終わっちゃいましたけども、はい、ぜひチェックしてみてください。なんで、この動画少しでも良かったよと思ったら、ぜひチャンネル登録と高評価お願いいたします。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。良い一日をお過ごしください。じゃあ、またねー。はい。この 6% 還元はすごいよ。で、分割払いもできて。これはなかなかないですよ。まあ iPad もまあ5月出るだろうけどさ。まあ、いいんじゃない別に。